このチャンネルは、山梨の片田舎で、私有活登山車利を兼ねた、ゆるとを作るじいさんの風船機です。リアルタイムなので、日々考えることが変わったりします。最終的にどこに着地するかわかりません。しばらくお付き合いください。それでは始めます。こんにちは、よろじいです。なんとか、長い、梅雨が明けて今日から組み立てができそうです。動画としてはちょっと長くなるかもしれないので、前編と後編に分けて、皆さんに見ていただきたいと思います。それではちょっと始めたいと思います。これを今から組み立てます。